ばんは、バイクとカメラのある生活のコウスケです、今日はですね、ちょっと仕事の方が一段落ついたので、走りに来てます、実はですね、今日もベスパ乗りの千冬さんと来てます、ただですね、さっき、千冬さんとはぐれまして、今一人で、とりあえず目的地まで走ってます。今画面で見えるかわかんないんですけど、グローブが左右違う状態です。これ右の黒いのは千冬さんの、グローブでして、中にインナーの電熱グローブが仕込まれてます。でさっきこの片方だけ借りて、どんな問題っていう形でちょっと試させてもらってます。でさっき第三京浜走ってきたんですけど、いやこれ全然違いますね。全然しびれない。この左手はもうめちゃくちゃしびれてるんですけど、指先が、右手がね全然しびれてないです。全くもうあったかいですね。これやっぱ電熱最強かもしれないですね。いやあったかいです。ただちょっとね、これ今インナータイプだからかもしれないですけど、ちょっと膨らんじゃって操作がちょっとねしづらいんですけれども、でもやっぱ手がねしびれるのに比べたらもう全然いいんで、これは本当買いかもしれないですね。ちょっとこれもしかしたらその電熱のインナーのやつを買って、でやっぱこういう風にその好きなグローブの中に、つけるのがいいのかもしれないですね。いやちょっと探そう、本当本気で探そう。これいいですわ。で今とりあえず、横浜に来てます。まあ横浜に来て、まあ、いわゆるね撮影スポットでバイクの写真を撮ろうかなと思ってます。バイクで横浜来るのも久しぶりかな。いつも仕事で来ることが多いんで、まあ、車だったりするんですけど、やっぱり横浜は夜来るといいですね。綺麗で。やっぱみなとみらいいいですね。綺麗だ。さすがにねこの時間になってくるともう人もいないですね、ほとんど。すごいな。
まあ、前回の動画でタンクを変えたよっていう、まあ、ちょっと動画を上げたんですけれども、見ていただけたでしょうか。ですね、タンクの色今回、まあ、ブルー系の、色にしてます。ブルーの、何のブルーっていうかもちょっと分かんないですけどね、ブルーに、フレームスを入れてる感じですね。なんでこんな色にしたかっていうと、まあ、僕はあのハワイが好きでちょこちょこ行ってるんですけど、まあ、そのねハワイの海のイメージでこんな色にしました。でハワイの綺麗な海ね、また行きたいですね。ちょっとねまたコロナでね今また行けない感じなんですけど、とりあえず目的地着きました。千冬さんはまだ来てないですね。ここで今待ち合わせしてます。あ、繋がった。あれどこにいるんですか。あ、了解です。なんか すごいですね、勝手に繋がるんですね。逆車線にいろ。いや、一応大丈夫です。はい、行ったら行けそうですね。はい、いい。出口って何言ってるんだろうと思って。川に行くと思って。